はい、こんにちは、ガタです。今回は、久しぶりの動画なんですけど、この前の動画の対戦で使ったアロマージのデッキ紹介の動画になります。で、この前のやつは確かジャンクストラック3つのやつで作ったジャンクシンクロンとかのデッキなんですけど、それも後でとりあえずあげたいとは思っています。で、とりあえずアロマージのデッキからやります。じゃあまずはモンスターからいきます。はい、じゃあこれがモンスターです。まずアロマージのキーカードはといえば、とりあえずアロマージのジャスミン。アロマージジャスミンはもうあれですね、ライフが多いときに、相手よりライフが多いときに植物族をメフィーズに通常召喚プラスもう一回通常召喚みたいな感じで召喚できるのと、回復したときに1枚ドローできるカードですね。で、3枚で、アロマージベルガモット。こいつは相手よりライフが多いと、守備貫通このカードがフィールド上に存在しているときに、自分の植物族のモンスター全員ですね、守備貫通が手に入るみたいな感じと、ライフが回復したときに攻守を1000アップ、相手のターン終了時まで1000アップするっていうの効果です。で、2枚で、アロマージカナンガ。こいつは相手よりライフが多いときに、相手のモンスターゾーンのカードが攻守500ダウンして、単にライフが回復すると魔法トラップを手札に戻すっていう、相手フィールド上の魔法トラップを手札に戻すというカードです。あれですね、攻守を下げて、で、手札に魔法トラップバウンスなんで結構強いですね。で、カナンが2枚。で、アロマージローズマリー。こいつは、ライフが多いとき、相手より多いときに、あれですね、自分の植物族モンスターが攻撃するときにダメージステップの終了時まで相手モンスターの効果は発動できない。モンスター効果だけなんですけど、発動できなくするっていう効果で、回復すると、ライフが回復したときに、フィールド上の表側表示のモンスターを表示を変更する。とりあえず、こいつが1体で、ライフ回復しちゃうと、こいつ、強制なのかな、スルなんで、強制ですね。強制で、いい表示にどれかをするようになってます。はい。で、アロマージ系は終わって、ロンファイヤーブロッサム。これは普通に強いですよね。これをリリースして、では、フィールド上で存在する、表側で存在する植物族モンスターをリリースして、デッキから植物族モンスターを即召喚する効果なんで、これ召喚して、これそのままリリースして、さっきのベルガモットとかを出したり、他のやつを持ってきてやるのも強いですね。で、3枚で、スポア。これはポッチに行くときにこのカード以外の植物族、ポッチの植物族を除外して、
墓地から特殊召喚して、その除外したモンスターのレベル分アップ、レベルが増えるみたいな。まあ、普通に強いですね。まあ、なんかを除外して、イギリスに使ったやつを除外して特殊召喚、墓地からなんですけど、チューナーなんで、そこからシンクロにつなげられますね。で、コピープラント。コピープラントは、チューナーのモンスターで、一旦に行くと、このカード以外のフィールド上の植物族を選択して、そのレベルと同じになる。だから、4がいたら44で8のシンクロしたり、44でエクシズしたりとか、いろいろできますよね。この敵4が結構少ないんで、33とかになると思うんですけど、33で6になっちゃうんで、なんか結構難しい。はい。バララバー。このカードは、墓地のこのカード除外して、手札から植物族モンスターを特殊召喚。で、その召喚したモンスターは、このターン、相手のトラップの効果を受けないんで、なんだろう。わかんないんですけど、攻撃した時にミラーホースを受けなかったり、召喚時に、どうなんでしょうね。奈落とかはわかんないんですけど、結構、便利なカードです。で、ダンディライオン。このカードが墓地を送られたときに、トークンを2体、守備表示で特殊召喚するカードですね。で、トークン、召喚されたターンは駅に使えないんですけど、シンクロとかだったら使えるんで、すぐできて使えていいカードですね。で、次に、雪うさぎ。このカードは、植物族じゃないんですけど、この後に出すんですけど、シンクロのカードで、このデッキのキーカードみたいな、この、エンシェント・ホーリー・ワイバーンってカードがあるんですけど、そのカードは、光属性のチューナーでしかシンクロできないんで、この雪うさぎだったり、このエフェクトベーラーだったりを使わないと出せないんで、このカードをサイキックなんで、結構、特殊召喚とか出すカードもあるんで、そういうので出したりします。で、普通に、このカード自体の効果を使うのも別に大丈夫です。で、エフェクトベーラーと、これさっきのシンクロとかに使ったり、普通に相手のメインフェーズに手札から捨てて、墓地を送って、相手のフィールド上の効果モンスターの効果を無効にする。普通に強いカードですね。で、これを2枚。で、合計モンスターカード。2、5、6。23、多分23枚ぐらいですね。このカードはだいたい回復したり、ライフが多かったりすると使えるカードのアロマージが主軸なんで、それをサポートする魔法トラップとかが結構あります。じゃあ次は魔法トラップに入ります。はい。じゃあ、これが魔法トラップですね。はい。それで、まず、魔法カードの、フィールド魔法のアロマガーデン。このカードは、アロマモンスターがいると、効果発動できて、ライフ回復したり、
回復して、で、この効果発動した後に、フィールド上のモンスターすべてですね、の、攻守500アップ。で、相手のターン終了時までなんで、かなり、ほとんどずっとみたいな感じですね。で、もう一つの効果が、アロマモンスターが破壊されると、戦闘でも効果でもどっちでもなんですけど、破壊されて墓地を送られた時に、発動するっていう、強制効果するなんで、で、ライフが1000アップ回復するっていう。だから、相手の効果で破壊されたとかそういうのないんで、自分で破壊して、そのままライフ回復してもいいですし、相手に、守備で、アロマモンスターを置いといて、自分で破壊してもらっても強いです。で、次が、テラフォーミング。これの、サーチカード。緊急テレポート。あれですね。もうほとんど雪うさぎ用ですね。特殊召喚する。手札デッキから、どっちかから、サイキック属モンスター、レベル3以下のサイキックを特殊召喚して、このターンエンドフェーズ時に除外される。シングルとかに使えば多分大丈夫です。ブラックホール。で、141。手札のモンスターを墓地へ送って、敵手札からレベル1を特殊召喚。レベル1結構多いんで。貪欲な壺はもう大丈夫です。死者蘇生。死者蘇生も、多分大体わかると思う。魔法吸収。この敵ライフ回復するのが結構必要なんで、魔法を結構使うんで、これで使って回復します。次、トラップ。リビングデッドが1枚。とりあえず、普通にモンスター、シンクロしないと結構弱めなんで、相手の攻撃を止めたり除外したりするカード。一元幽閉2枚。で、ライフ回復の神の恵み。ドローするたびに500なんで、ドローフェーズでも500入るんですね。で、乾きの風。このカードは、あれですね。ライフ回復したときに、相手フィールドの表側表示モンスターを対象にして発動して、そのモンスターを破壊するっていう効果と、アローマモンスターが自分フィールド上にいて、自分のライフが相手よりも3000以上多い場合に、その差分のライフを払って、攻撃力の合計がこの効果を発動するために払ったライフの数値以下になるように、こっちの効果、下の効果はほとんど使わないですね。ライフ回復した時に破壊する効果をやっぱり使いますね。ほとんど。はい。で、魔法トラップで、1、2、3、4、5、6、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11。12、13、14、15、16、17、18。18枚。18枚。はい。18枚で、23と18なんで、41枚かな。ちょっと40オーバーしてるんですけど、多分。はい。で、とりあえず終わります。次が、エクストラですね。はい。はい、これがエクストラです。はい、まず、妖精竜エンシェント。このカードは、
フィールド魔法が発動したときに、デッキからワンドローする効果と、もう一個の効果が、単に一度フィールド上にフィールド魔法が表側で存在する場合に、フィールド上の表側攻撃表示で存在するモンスターを1体選択して破壊できる。だからさっきのアロマガーデンがあるだけで、相手の攻撃表示のモンスターを破壊できるっていうカードですね。守備も3000なんで、だいたい守備表示になってますね。3000で。はい。で、こっちが、エンシェントフェアリードラゴン2枚。で、エンシェントフェアリーは一旦に一度手札からレベル4以下のモンスターを特殊召喚できるんですけど、発動したら、効果使ったらバトルフェーズはできません。で、一旦に一度フィールド魔法を破壊したら1000ライフ回復して、で、デッキからフィールド魔法を手札に加えるっていう。フィールド魔法を破壊してフィールド魔法をサーチして1000回復っていう。まあ、アロマは回復するといいんで、たまに使うかもしれないですけど、微妙ですね。多分、使うときもあります。で、これがエンシェントホーリーワイパン。このカードは、光族のチューナーとチューナー以外1体以上なんで、出すのに結構めんどくさいんですけど、自分のライフが相手より多いときに、このカードの攻撃力がその差分アップする。相手が、例えば相手のライフが5000で、こっちが8000だとしたら、その差分3000アップ。もともとの攻撃力2100なんで、3000アップして5100になるんですよ。で、他にモンスターがいて、5000だった場合、相手が5000でこっちが8000だったときに、他のモンスターに2000ダメージ与えたとしたら、その2000減るんで、差分が大きくなるんで、2000ただったら差分が5000になるんで、その時も5000、プラス2000されて5000アップになって、7100みたいになる。まあ、その代わりに、このカードは、その逆、ライフがこっちの方が少ない時にいると、その分、ダウンしちゃうんで、はい、結構、タイミングが重要ですね。で、あと、戦闘で破壊された時に、ライフ1000払って、こっちから特殊召喚できます、このカード。なんで、余裕があれば、戻ってきて、バーンみたいな感じで、使います。こっちが、このデッキの多分、キーカードとか、切り札みたいな。出すのに結構、時間かかる。で、メンタルスフィアデーモン。このカードは、戦闘で破壊したモンスターの、元々の攻撃力分ライフ回復。なんで、こっちも攻撃力2700でそこそこでかいんで、1000何百とかのモンスターとか殴って破壊して、その分回復して、アロマのモンスターたちの効果使ったりとか、そういうのにも使います。まあ、もう一つの効果が、サイキック属モンスターを対象にする魔法トラップ、発動されたら1000払って、無効にして破壊するんですけど、サイキックがだいたいこいつ、シンクロだとこいつだけなんで、こいつ、まあ、ライフが余裕あればですね、あんま使わないと思うんですけど、まあ、対象取られるからで、スターダスト。こいつは、まあ、普通に強いんで、破壊される人もいるんで、まあ、他のホリアガン破壊されないようにとか、インセンスとか、破壊耐性のないモンスターを守るのに出したり、出さなかったり。はい、で、ブラックローズ。これは結構、召喚時に本当に相手の
パーが多すぎるときとか使って破壊したりしないで、効果使わないで、ターン1の効果、墓地の植物力を除外して、相手の守備表示モンスターを表側攻撃表示にして、攻撃力0にするって効果もあるんで、場合によって、破壊しないで、そのまま攻撃したりとかもできます。で、ここから XP して、リアスの小玉。地属性レベル 3×2。2つ効果があるんですけど、そのどっちかを選んで使用できる。デッキから植物属モンスターを墓地へ送るか、墓地から植物属モンスターを表側守備表示で特殊召喚するっていう。で、地属性レベル3、2体っていうのが結構めんどくさいんですけど、出したら、そこそこ役立つんじゃないですかね。で、フォーチュンチューン。これは結構、スタンバイフェーズごとにライフ500回復するっていうところを見ただけで入れました。で、フィールド上にこのカード効果の対象にならなくて、破壊される代わりに素材を取り除くことができて、フィールドから墓地を送られた時に墓地のレベル3モンスター2体を選択して、それをデッキに戻して、墓地のこのカードをエクストラデッキに戻すっていう効果なんで、いっぱい使えます。解体性あるんで結構楽です。で、リバイエール。これは、何でしたっけ、バララバーの効果でバララバー自身を除外してとか、スポーアの効果で除外したモンスターを持ってきてとかしたそれを回収するのに使います。で、強いチェーン。はい。説明は大丈夫じゃん。リバースドラゴン。ランク3っていうのと、普通にランク3で、1ターン目でだいたい2500になると思うんで、その2500のランク3モンスターはそこそこ強いかなと思って入れました。ブレンザウルス。これもレベル3、ランク3だっていうことで入れました。このデッキランク3多いんでね、結構。で、最後にガンマンライン。ガンマンのね、デビン時の効果で、フィニッシャーとして使えますし、普通にセマアップするって強いですよね。モンスターに攻撃するときだけなんで、あれなんですけど、普通に、場合によって守備で、場合によってこういう表示で出して倒すみたいな。こんな感じですね。だいたい、ライフいっぱい基本回復するんで、ホーリーワイバーン出れば出て、相手の場がガラ空きだったら一撃で終わるなんてこともあるんで、結構使ってて、決まれば楽しいです。でも、そこまで回らないんですけど、回ると気持ちいいデッキです。はい。で、エクストラデッキは、正直、スターダストとかも別にいいんですけど、チェインとか、グレンザウルスとか、リバースドラゴンとか、その辺の、本当は、何でも、どのカードでもいいみたいなカードは、いいですね。変えてもいいと思います。なので、今回の動画はこれで終わりにしたいと思います。
自分なりになんか改造してみて作ったりしてみてください。それでは、ご視聴ありがとうございました。